はい、こんにちは。ピアノ講師のゆうきです。今回はショパンコンクール10月に行われる本大会の課題曲についてまとめたいと思います。ショパンコンクール今回初めて見て、課題曲もまだちょっとわからないという方も多いと思います。私のチャンネルのコメント欄でも、課題曲はどういう風になってますかって言ってコメントもいただいたため、今回動画でまとめることにしました。で、簡単にショパンコンクールの概要を説明しますと、5年に一度行われる世界最高峰のピアノコンクール、ショパン国際コンクールはポーランドのワルシャワで開かれます。本当は2020年に行われる予定だったんですけれど、今回2021年の10月開催に延期されています。本大会の前に、先月7月に予備予選が行われたんですけれども、ものすごく皆さんハイレベルで、予備予選は153人が審査され、78人が通過しました。そして予備予選免除者、世界的なコンクールですでに上位の実績がある9人のピアニストっていうのは予備予選が免除されているんですけれども、こちらの9人も合流して、本大会には全部で87名進出することが決まりました。はい。ということで日程をもう一度おさらいしたいと思います。はい、こんな感じですね。第1次、第2次、第3次ファイナルと進むにつれて、どんどん人数が半分になっていくっていうような感じですね。まあ、今回本大会の課題曲についてなんですけれど、まずは簡単に7月の予備予選でどういった曲が弾かれたかっていうのを振り返りたいと思います。はい、予備予選はこちらですね。1エチュードから2曲、2ノクターンもしくは叙情系のエチュードから1曲、3バラード船歌幻想曲から1曲、4マズルカから2曲。はい、ということですね。丸1番のエチュードの2曲なんですけれども、2つのグループから1曲ずつ選ぶこととなっております。A のグループと B のグループですね。 A のグループでは基本的に速い動きっていうのがかなり必要になってきますね。そして B の方ではもっとこう特定のテクニックに特化した曲が多いといったことですね。はい、2番のノクターンや叙情系のエチュードから1曲なんですけれども、こんな感じですね。基本的には皆さんノクターンを弾かれていましたが、たまに叙情系の、つまりゆっくり系のエチュードからも3曲選ぶことができるので、まあ、別れの曲とかを弾いた方も日本人でもいましたね。はい、3番ですね。3番は、まあ、対局ですね。バラード、船歌、幻想曲から1曲ということでした。そして4つ目がマズルカから2曲。こちらのマズルカ集ですね。マズルカ集から2曲を選択して演奏ということでした。はい、ということで、まあ、予備予選から相当な曲数が必要だったんですけれども、ここから本大会の課題曲についてお話ししたいと思います。はい、で、本大会の課題曲の全体ルールとしてはこちらですね。予備予選で演奏した曲は再び演奏しても基本的には OK なんですが、第一次予選のエチュードのみ重複不可となっています。そしてこの本大会の中で、まあ、4つのラウンドがあるんですけれど、その中での曲かぶりは不可ということになっています。ということで、まずは10月3日から10月7日に行われる第一次予選について見ていきましょう。はい、こちらですね。エチュード2曲、ノクターン、叙情系のエチュードから1曲、バラード、船歌、幻想曲、スケルツォから1曲。はい、ということになります。予備予選と比べると、マズルカが減ったため、演奏時間自体は短くなると思います。しかし、3番目の対局ですね。こちらに新たにスケルツォが選択肢として加わっています。はい、ということで、まあ、エチュード2曲は同じですね。予備予選のそれぞれの2つのテーブルの中から選びます。ノクターンや叙情系のエチュードも同じですね。この中から1曲選ぶことになります。そして3つ目のバラード、船歌、幻想曲、スケルツォですね。まあ、予備予選と同じ曲を弾く人もいれば、スケルツォをここで何曲か聴けると思いますね。はい。そして第2次予選です。10月9日から10月12日までですね。40名に絞られて行われます。課題曲は、まずは1つ目がバラード、船歌、幻想曲、スケルツォ、幻想ポルネーズの中から1曲ということになっていますね。ちなみに第一次予選でスケルツォを演奏した場合っていうのは、スケルツォ以外の曲を演奏することとなっています。2つ目が指定のワルツから1曲、3つ目、指定のポロネーズから1曲、4つ目、その他ショパンの作品を自由に追加しても良い、そして全体の合計時間が30分から40分となるようにするということですね。ちなみに演奏時間がオーバーした場合は審査員が演奏を止めることがあるということですね。まあ、そこで審査終了っていうことですね。はい。で、一つ目のバラード、船歌、幻想曲、スケルツォ、幻想ポロネーズですね。先ほどのスケルツォまでの曲目に新たに幻想ポロネーズが加わっています。そして、丸二番ですね。指定のワルツから一曲ということで、ワルツの1番、2番、4番、5番、8番、この中から一曲
演奏することになります。そして3つ目が指定のポロネーズから1つということで4種類ありますね。アンダンテスピアナートと華麗なる大ポロネーズ、それから2つのポロネーズですね。オーパス26を2曲とも演奏、もしくはポロネーズ第5番、これも結構長めの10分ぐらいのポロネーズです。そして英雄ポロネーズですね。こちらもものすごく名曲ですね。はい、4つ目がその他ショパンの作品を追加してもよいということですね。はい、さらにここで半分の20人に絞られます。第3次予選は10月の14日から10月の16日です。曲目はこんな感じですね。はい、長大な対局があるのがポイントですね。1番のピアノソナタプレリュードから1つ、2つ目マズルカから2曲、3つ目その他ショパンの作品を自由に追加してもよい、そして合計の演奏時間が45分から55分となるようにする。で、1つ目の長大な対局ソナタプレリュードから1つということなんですけれど、ピアノソナタ第2番早々から全楽章か、ピアノソナタ第3番から全楽章か、24の前奏曲、こちらを24曲演奏する、この3択になりますね。はい、そして2つ目のマズルカですね。こちらは予備予選の時と同じですね。このマズルカ詩の中から2曲演奏することになっています。このショパンの魂とも言えるマズルカ、ポーランドの舞曲を元にして書かれた曲たちなんですけれども、これがセミファイナルで含まれるのはやはり真のファイナリスト、ショパン弾きとしてふさわしいかどうか、ここで試されるということですね。そして3つ目がその他自由に作品を追加してもよい、演奏時間は45分から55分ということですね。この演奏時間は2次予選からさらに増えて1人50分ということになります。ピアニストは20名に絞られているとはいえ、20名のピアニスト50分ずつ演奏するということで、かなり審査も長丁場になりますね。はい、そして10月の17日はショパンの命日になっています。この日はショパンを偲ぶ日としてミサなどが行われるということですね。はい、そしてファイナルですね。この激戦をくぐり抜けた10名の方がピアノ協奏曲で競います。10月の18日から10月の20日まで、以下のピアノ協奏曲から1つ選ぶ。ピアノ協奏曲第1番ホタンチョオーパス11、もしくはピアノ協奏曲第2番ヘタンチョオーパス21です。はい、ということでショパンが残しているピアノ協奏曲は2曲のみなんですよね。それも2つとも若い頃に書かれた曲です。ちなみにほとんどの出場者が1番を演奏するというふうに思われます。というのも今までの優勝者からしてもピアノ協奏曲1番の方が優勝の可能性も高いですし、1番の方が曲自体の評価も高いんですよね。はい、ということで以上がショパンコンクール本大会の課題曲についてでした。もうショパンのすべての作品の中から幅広く弾ける、本当にショパンを理解している実力のあるピアニストでないとファイナルに残るのは難しいということですね。7月の予備予選が終えて無事に本大会に出場した日本人ピアニストたちはこのショパン本戦で弾く曲をいろんな場所で演奏会で本番で出していますね。着々に本大会の準備を進めているということですね。私も今週末浜松で日本人ピアニスト6人の演奏を聴いてきます。で、これはライブ視聴も可能です。ライブ視聴アーカイブ視聴券の購入っていうのは当日の朝11時までとなりますので、聞きたいという方はその時間までに購入する必要がありますね。はい、それからショパンコンクールの審査方法について、どういった審査方法が行われるかっていうのは私の以前の動画でショパンコンクールの審査方法っていうのをまとめたものがありますので、そちらをぜひチェックしてみてください。はい、ということで今回は以上となります。ご視聴いただきありがとうございました。